西行綾香氏を取り囲むように出現した今回の高魔女となると、やはりあなたの仕業ですか、西行寺ゆゆ子。満開まであと少し。あなたたちも花が開く様をご覧になっていったら。あいにくですが、お嬢様が待っていらっしゃるので。あら、そう、残念。ではせめて桜にお水をあげてくださいな。真っ赤な真っ赤な綺麗な水を。来るわよ。暴れてください。炎の剣を。そろそろかしら。この血と陶器、そしてあまたの狩猟が西行綾香氏を大きくする。そうすればあなたのお嬢様もまともでいられるかしら。なんだと。昨夜、この先何かまがまがしいものを感じるわ。どういうこと。レミリアノに似ている。だけどもっとまがまがしく、それに死の匂いにまみれた。まるで幽霊に似た。まさか。もうすぐね。さあ、あとは自分の目で確認するといいわ。お嬢様。